兄弟、俺を困らせるなよ。頼むよ。他の店行ったら水止まってるか停電してるかで、これでどうだ。これじゃちょっと足りないな。これが全部だ。持ってるもの全部あげるよ。わかった、やろおい、俺たち兄弟の分も洗ってくれよ。う。いいよ、入ってきな。覚悟はいいか。洗車業は本当にますますやりにくくなってきた。草が生えた車も見るし、土石流から掘り出した車も見るし、さらには地から這い出してきた人間まで見る。車を洗うのに人間まで一緒に洗わなきゃいけないのか。どうやら値上げしないといけないな。さもないと1日3回も下水道を疎通しなきゃいけなくなる。